2024年10月29日火曜日、キャンプで薪割り焚き火くつろぎのひととき、和樹キャンパー。月の光にみそよぐ花、かぐやの夢は遥か彼方、竹の中から生まれし子、夜空に舞うは銀の船。星々の歌響き渡り、輝く髪は風に揺れ、心の奥に隠した願い、静かに消えて月の影、月の光にみそよぐ花、かぐやの夢は遥か彼方、竹の中から生まれし子、夜空に舞うは銀の船。月に帰るその日まで、竹取の里に咲く光、遥か遠く見つめた夢、かぐやは今も待ち続け、月